Hajimemashite, Orestes Sophocleus des, Saskatchewan Daigaku no Gakusei des, Ninensei des, Senko wa Bijinesu des, Jukyusai des, Yoroshiku onegai shimasu. Hajichi ni okimasu, 9時に朝ごはんを食べます。午後12時に昼ごはんを食べます。1時に学校に行きます。3時半にジムに行きます。7時晩ご飯を食べます。午前12時に寝ます。スポーツをしますか？はい。よくスポーツします。雑誌を読みますか？いえ、全然雑誌を読みません。コンビニに行きますか？はい、コンビニに行きます。映画を見ますか？はい、映画を見ます。コーヒーを飲みますか？はい、よくコーヒーを飲みます。日本の音楽を聴きますか？はい、よく日本の音楽を聴きます。朝ごはんを食べますか？はい、よく朝ごはんを食べます。何時に起きますか？8時に起きます。どうで勉強しますか？家で勉強します。いつテレビを見ますか？時々テレビを見ます。スポーツをしますか？はい、よくスポーツします。週末はどこに行きますか？週末にカフェに行きます。朝何を食べますか？朝ごはんに卵を食べます。今晩何をしますか？今晩にゲームをします。毎晩何時頃寝ますか？12時に寝ます。